みんなのアイドルスタートでーす。あ、順番決めてなかった、ごめん。ちゃんと言って、君のことは何でも知りたいの。彼女なんだよ、バカ。あ、照れるって、そんなこと言われてもさ。千葉の日向です。あ、無視された。おい清正、気迫が引いてんぞ。ドラケンです。ということで今回はですね、東京リベンジャーズのね、声真似の方たちにまた来てもらったんですけど、今回はね、みんな大好きマイキーを作ろうと思いますよ。ちなみに今日タケミッチも呼んだんですけど、風邪ひいて来れなくなったっぽいんでということで、今日だけね、ひなちゃんは俺の彼氏ということになります。ありがとうございます。ありがとうございます。さあやっていきましょうか。で、僕らで作ってもね、多分、うんちみたいなのしか作れないと思うんで、マイクラのね、建築の、もうプロ中のプロを呼んでおりますので、ぜひね、ちょっとじゃあ映ってもらって大丈夫ですよ。こんにちは。ファンキャラです。どこにいるんですか。あ、来た来た来た。囚人。お願いします。囚人とか言うなよ。刑務所から来た。やめろよ。ちゃんと感染症対策してんだからや。普段はどんな動画投稿されてるんですか。いろいろマイクラのキャラクターを作ったり、有名実況者のスキンを作ったりしております。ああ、盗作か。概念してます。ということでね、やっぱ囚人だよ、ね、やめろ、囚人とか言うなって。すいません。ドラケンが、お前の方が囚人だろ、お前。何言ってんだよ。ということで、スキン作る上手い方もね、ちょっと呼んだんで、全員でね、まあ、マイキーを自分らなりに作って、誰が一番うまいのか決めていこうと思います。制限時間ないんで、自分たちなりにちょっと作ってください。はい、いいですか。はい、はい、お願いします。まあ、多分ドラケンが多分一番うまいんじゃないかな。そりゃそうだね、見てるしね。一番絡んでる。なんかドラケンくん、かっこいいセリフ言ってよ。かっこいいセリフ。うん、なんか言わなそうなやつがいいかも、逆に。あ、言わなそうなやつ。そう、とド M になったドラケンみたいな。ド M か。その声でド M。 声真似してる方が若干ド M 気味だからな、ちょっと困ったのよな。まあいいわ、ちょっとお願いします。もっと強くして。これどれぐらいの大きさがいいんだ。あ、もうなんかでっかくしてもいいし、めちゃくちゃなんかコンパクトにまとめてもらってもいいし、あとでみんなで採点するんで、ちなみに。で、誰が一番下手くそなやつは、死刑ってことで。なるほど。お願いします。あ、もう次回からいないってこと。なんでな、わかんないじゃん。カンキャラさん見てます、ちなみに。あ、見てます。アニメですけど、全部見てます、今のとこ。じゃあ、東京リベンジャーズクイズします。ちょっと自信ないですけど。第1問。平安の本名。うわ。うわ。どうですか。ドラケン君がうわっていうのは良くないですよ。いや、分かってるんだよ。分かってる。分かってる。おうおう、みんな言うのかな。あ、はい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 。なるほど。じゃあ、自信ある方から大丈夫ですよ。ちなみに先に言っときます。僕は分かりません。ちょっと難しすぎる。ちょっと難しいか。ヒントやってくれ。ドラケン君分かるって言ったやないか、さっき。いや、俺分かるんだぞ。だけど、みんなにも分かる。あー、なるほどね。おうおうおう。林で、多分林だね。林、名字は林。林だもんね。そうそう、林林。今でしょ。あ、じゃあもうそろそろ誰か答えてもらわないと、時間的にも。じゃあ、じゃあカンキャラさんから。で、弁蔵。弁蔵？なんで弁蔵になったんすか。やべ。林弁蔵。平安っすよ、平安。もう一回いいっすか、言って。いいっすよ、どうぞ。たかし。普通。へえ、どこ行った。あ、じゃあ小山の方たち得意っすもんね。まあそれはもうね。じゃあひなちゃんの方から。いや、ここはまあドラケンくんに。あ、ドラケンくんの方がいいか。ごめんごめん。じゃあドラケンくん。あ、俺がいいよな。うん、オードリー、ペイバヤシ。あんたバカ、あんたバカ、あんたバカなの大丈夫。じゃあ本物言ってもらえますか。ひなちゃんお願いします。あ、本名ですか。はい。誰だったっけ。まあ、あんま接点ないからね、難しいかもしれないけど。いや、まだ一回も話したことないんだけど。まあまあ、アニメ見てるでしょ。あったこともない。それで、おい、キャラ突き通すね、いきなりよ。正解は言いますね。
正解は、両兵です。あ、両兵だ、両兵。両兵だ。おい、まあ、忘れてんだろ、おめえ。まあ、ペイアンってずっと言ってたからね。そうそう、まあ、しょうがないか。忘れちゃうことするからな。次ですね。次、これ、ドラケン君めちゃくちゃ、あれですよ。得意な問題だと思います。ドラケン君のことが好きな女の子の名前を本名を含めて全部。あー。これ簡単でしょ。これはね。これは簡単でしょ。カンキャラさんいけそうっすか？全然いけんっすね。やばい。顔は出てる。顔は出てるんだけど。ドラケンブチギレっすよ。顔だけか。じゃあ、ひなちゃん。まあ、ドラケン君は知ってると思うんでね。じゃあ、ひなちゃん答えてください。私もわかりますよ。じゃあ、お願いします。答え言っていいですか？いいですよ。佐野エマちゃん。おお、正解。続いていきますね。あ、これ簡単です。これ関係なさい。これだったら簡単です。あのマイキーの愛車というか、あの乗ってるバイクの、はいはいはい、名前、これならわかるんじゃないですか。いや、わかります、わかります。いや、いいっすよ、いいっすよ。どうぞ。バブ、バブ。なんか面白いな、バブっていきなり言い出すの。バブ、バブです。あんま成人男性がバブっていうことないからな。じゃあ結構次、マニアなところいきますね。現代のタケミッチの年齢、まあ、これドラケン君答えてもらおうか。じゃあ誤差でもいいのかな。まあまあ正確に言えるなら言ってほしいかな。うん、32歳。おっさんじゃねえか。これひなちゃんが分かるか。ちょっとひなちゃんはね、あ、合ってるしね、現代の時に。な、うん、ちょっと覚えてないな。だって同い年でしょ。まだ中学生だから分かんない。おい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 、なんで幼少期の方なってんだよ。じゃあちょっと答えてもらっていいですか。26歳25歳21歳。おい、うるせえな。おうるせえね。じゃあ続いての問題いっていいですか。第4問、ちょっとこれじゃあラスト問題にするんでよろしくお願いしますね。ハンマーシュージってわかります？皆さん、ハンマーシュージくんのね、口癖わかりますか？そうそうそう、まあドラケンくんはね、まああの戦ってるんで、じゃあカンキャラさんからいきましょうか。じゃあダリン。おお、はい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 って言ってたような気がします。じゃあ次ドラケンくん、やりてー。なんかやだやだ、ドラケン君の口から一番聞きたくねえ、その言葉。じゃあちょっとひなちゃん次お願いします。口癖か。いや、私会ったことないから、まあでも勘でいきますね。なんでこいつ突き通すんだよ、そのキャラ。はーい、ムラムラする。正解はですね、ダリーです。ダリー。ありがとうございます。ダリーだったよ。ダリーだよ。何言ってんの二人とも。いや、裏側では言ってるけどな。ああ、おい、それずるいぞ、お前やめろよ。僕、モノマネではないんですけど、はい、なんかちょっとした声マネで、探偵ナイトスクープに僕、出たことがあって。そうなんですか。はい、それをちょっと披露させていただいていいですか。お、いいっすよ、全然。澤部さんが気持ち悪いって言ってたんですけど、僕しかできなくて、はいはい、僕以外できたことがないんですね。それ何のモノマネなんですか。おもちゃのマシンガンのモノマネっていうのがはいはい、はい、あって、やりますね。はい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 、はい、いきます。なんですか今のは。なんで、これ僕小学校の頃からこれができ始めて。なんか特殊能力みたいに言うのやめてもらっていいですか。じゃあ皆さんできましたか。できました。大体はなんとか。あ、作った人以外でちょっと採点していくみたいな感じでやっていこうと思います。で、作品見たらなんか10点満点中何点みたいなのをつけてください。じゃあまあまあ俺のからやっても採点してもらおうか。はい、じゃあサンドのマイキーはこちらでーす。いろいろ出てるな。何が？おい、股間どうした？あ、なんかこれは、まぁ、あ、ちょっとチャームポイントとして、ちょっとまぁ、あ、わかんない。実際まぁ見たことない。おい、壊したよ。おい、壊したよ俺の作品はよ。まぁ、あ、なんかチャームポイントとしてちょっと大きくして、まぁ、あ、なんかこのベロは、吐血してます、これ。で、なんか指ちょっとうまく作ろうとしたんだけど、
あの、なんか中指立つみたいになっちゃった。で、ちょっと最大の工夫がここです。後ろですね、これ。後ろなんだ。後ろちょっと回ってもらって、これ漫字って書いてあるんですけど、読めますこれ。カタカナ？そうそうそう、カタカナで漫字。カタカナなんだ。まあ一応こんな感じですね。で、一応ちょっと時間僕一番早めに作っちゃったんで、バブ作りました。じゃあ、じゃあ皆さんちょっとこう、正面並んで、何点か。じゃあちょっと、じゃあドラケン君からじゃあ、これ何点か。マイナス3。え？まあ、ちょっと待って、マイナスはねえよ、おい。マイナスないのこれ。マイナスはないっすよ。じゃあ0点だな。嘘だろ。じゃあ、ひなちゃんはどう？いや、でも結構、できてると思うから、5点くらい。おお、いいね。じゃあ、カンキャラさん、ちょっと何点くらいですかね、これ。4点。一番微妙。じゃあ、俺ね、9点。9点のマイキー、これ。じゃあ、そんなこと言う、次、じゃあ、ドラケンくん、行こうか。うん。俺のが一番似てるからな。本当か？もうなんか不穏な空気しかしないけど大丈夫。じゃあドラケンくんが作ったマイキーまで3、2、1。はい。いやお前よく俺に0点つけたな、おい。いやこれマイキーだろ、明らかに。どこがマイキーだお前。なんで相撲取ってんのこれ。あ、相撲取りバージョンのマイキー。あ、相撲取りバージョンなんだ。ちょっとじゃあなんかチャームポイント的なのあります？いやもう正面のバーブだな。やっぱバーブ。なんでもうなんか赤ちゃんプレイ好きなマイキーみたいになってる。嫌なんだけど。最悪だよ、後ろは？マッチ一緒じゃねえか俺と。じゃあこれですね。ドラケン君が作った。どっちかって言ったらなんか竹道っぽいけどな。このなんか頭にうんこ乗せてるし。じゃあひなちゃんからじゃあ採点お願いします。8点8点よし、高得点やん。まあ、俺がつけるとしたらまあスマホだしね。まあ頑張ったなってことでまあ3点かな。3点。うん。じゃあカンキャラさん、どうですかこれは。7点。なんでだよ。ありがとう。なんで、おかしくない。ちなみになんで7点つけたんですか。これ土俵入り、横綱しかできない土俵入りの、これ知らぬい型っていう方だと思うけど、はいはいはい、すごいよく表現されてます。すげえ、もうなんかわけわからん知識持ってんな。じゃあ次、じゃあひなちゃんの方行きますか。じゃあひなちゃんのマイキーを見るまで3、2、1。はい。どうしたの。マイキーちょっと肌荒れがすごいね。肌荒れ、もうカッサカサやん。まあ思春期だもんな。いや、まあこっちのがあるんです。後ろに向かってもらったらわかります。あ、後ろ溶けてるやん。いるおい、ずるいぞお前これ使うの。じゃあじゃあドラケン君からこれ何点つけます。そうだな、まあ思春期のポイントも入れてるから、うん、6点だな。高いし、まあ俺、まあそうだな、まあスマホ版だしね、ひなちゃんもスマホ版だから、まあちょっと作りづらい部分もあったと思うので、まあそうだな、まあ、5点かな。5点。じゃあカンキャラさんどうすかこれ。ちなみにプロの視点から見て。いや、プロではないですけど、すごいと思います、僕。8点。どこら辺がすごいんですか、これは。いや、これ作れって言われて作れますかっていう。あー、芸術的なポイントがあるってことですね。まあ、確かに、これ作れって言われて作れねえな。じゃあ、まあ次ね、プロが作ったんで。じゃあ、いきます。3、2、1。はい！おー！すげえ！すごい！これ、やばくない？マジすごい。このバイクの感じとかすごい。うまい。あ、すげえ、後ろに漫字って書いてある。この斜めにだ。お前やめとけよお前。よく言えんな、あれでパクリって。いやー、すげえ。しかもこのバイクのこの煙の感じとかも。お前ら、原探せ、原探せよ、原探せ、やっちゃ原探せ。なんかモブが下に雨よ。ああ、よくないですね、モブがいるのは。湧き潰しされてないということですかね、これモブが。まあまあまあ、ちょっと採点いきますか。じゃあひなちゃんからちょっと採点してもらえる。いやー、これはもう
モブ以外はちょっとすごいなって思ったので、はいはい、9点ですかね。 ありがとうございます。ちゃんと1点分引かれてる。じゃあドラケン君は。いやちょっと万人のところがパクられてたかな。そうだな、8点で。高い。おい。まあまあまあ、でもこれはもう10点でしょ普通に。10点ですわ。いやすごい、うますぎるだろ、立てねえわこれは。